さて今日はですね、2週間ほど年始からインフルで2週間ほど何も触っていないジッポ、果たして音が変わってしまうのか。まずね、メルカリにも出してるんですけど、プラチナプレートちょっと傷が目立ってきたんで、一回きれいにしてからもう一度ね、きれいに写真を撮って音をさて、優しいな。もうちょっときつめに調整しようと思うんだけど、触らないといい音は継続しませんね。まあでもオイル入れてちょっと動かしていればいい音になりますね。これも継続的にメルカリの方に出店している産品ですね。ダイヤカット、ちょっと高めなんですかね。こうやって比べるとだいぶ違うな。音が悪くはないね。これもやっぱりある程度オイルを入れて動かせばいい音がしますと。これはブラックアイスかな。相変わらずですよね、この音。ほとんどメンテナンスフリーでこんだけ音を持続していってくれるととても助かります。なんでこれが売れないのか俺は不思議でしょうがない。なかなかないっすよ、こんな綺麗な音が出るブラックアイスね。あとはメルカリに出してないけど、とりあえず自分のチェックで、これ波模様なんですけど、今アーマーなんですけど、これももう少し磨いてからメルカリ出そうかな。響きは一番綺麗かな。こんだけいい答えならこれもすぐ売れちゃうんじゃないかな。これは、昔やった 100g なんですよね。これすっごい重たいんですよ。金の音ですね。これは非売品なんですよ。なんでかっていうと、もう焼き入れて後ろをガチガチにカッチカチにした状態、真鍮をさらに固めて作ったやつですね。だからもうこういう鐘の音がします。これを欲しいっていう人はそういないと思うんですけど、なので思いっきり叩いたらどうなるかというので作ったやつですね。鐘の音になりました。あとはこれお気に入りの、全然音は関係ないですけど綺麗ですよね。相変わらずこの柔らかいオイルがね、柔らかいこういう時につかめる。オイルなしかな。肝心な時につかないというね。この辺も非売品だね。
形のプレートなんですけど、これもね、そうガンガンに焼き入れて固めたやつですね。でもね、結果的にいい音がしなかったというね、まあ一瞬で8000円近く消えました。こっちが多分自分で音を調整するときにもう見本としている音ですね。3種類の音をとりあえず作ってあります。これと閉まる音がね、面白いんですよ。あともう1種類、この3種類でとりあえず今音の高さを大体決めてる感じです。ちょっとメンテナンス不足かな。これはもう1ヶ月ぐらい放置ですからね。この辺が一番現役に近いのかな。比べると結構ね、音って変わるんですね。これはね、柔らかい響く音。こっちはちょっとね、強めの高い音。強くする超音っていうのは出なくなるんですけど、なるべく高い音、これが限界かな。でも意外とこれがいい音する。もう少し磨いたらメルカリに出しますかね。あとはあまり良いものがないかな。なんだろう。あまり良いものはないですね。
ないといけないということですね。あとはこれかな。スタシルのアーマー。面白いかな。もうちょこっと当たりがついたらならない。メンテナンスしないとこうも違うんですよね。まあとりあえず売ろうとしているメルカリの3品はいい音がするので、これ確か単語が入ってるやつ。音が硬いかな。もうちょっとなじませてやると、重くなっていきますね。タイヤカット。これもちょっと調整いるかな。送り出す前にはきちんと調整をして送り出します。これ一番綺麗かな。ブラックアイス。ブラックアイスかなり値段下げてるから安いはずなんですけどね。もうちょっとのメンテナンスなんですけどね。
もう少し磨いて、せっかく綺麗な音がするんでしたいと思います。まあそうですね、まだちょっと調子悪いんですけど、インフルエンザに風邪が長引いて2週間ですね。何にも触ってないです。まあクリス前にはちゃんと調整をしてやっていきたいと思いますんで、まあよし、よかったって言われる